こんにちは、ひげじいさんです。国道を走っていると右手に赤い建物の素敵な屋根とハートンツリーという看板が見えたので、やはり寄ってみました。予想通り大変おしゃれなお店。私は今回ケーキセットを頼みましたが、聞くところによると料理もかなり美味しいみたいです。宿泊もできるので、その方たちがここで食事をとるみたいです。お店からの景色はこんな感じで、とても素晴らしく見えませんか。宿泊もできるそうで、コテージが1つ、それと体験宿泊が3室あるそうです。詳しくはホームページをご覧ください。予約するのがいいと思います。私もここに泊まってみたかったんですが、残念ながら当日予約は満員ということで、残念ながら宿泊はできませんでした。今映っているのがコテージです。これは自家製のチーズを作る、販売じゃなくて自分とこの店で消費するためのチーズ工場みたいです。ヤギさんも可愛いです。顔が反対向いてるのがちょっとおかしいですね。食事をしていない私が言うのも何なんですが、何かヨーロッパ仕込みの大変美味しい料理みたいです。私も機会があればこのハートンツリー予約をして宿泊したいと思います。ここで前から気になっていることが発見できました。感激です。ご視聴どうもありがとうございました。もしよければチャンネル登録もよろしくお願いします。